今日も来たんだね。別に待ってたわけじゃないけど、ちょっとだけ気になってたのは本当かも。今日は 99% の人が見落としてる。僕たち猫が毎晩同じ場所で寝る理由について話してあげるよ。知らなくてもいいんだけど、知ったら少しは僕の気持ちがわかるかもね。一つ目は、安心できる匂いが染みついてるから。僕たち猫にとって、匂いってすごく大事なんだよ。自分の匂いや君の匂いが混ざった場所が、一番落ち着くんだよね。子猫の頃から親の匂いで安心してた記憶が残ってるから、無意識に同じ場所を選んじゃう。別に君のそばが好きだからってわけじゃないけど、そこにいるとちょっとだけリラックスできるよ。無理に変えられるとストレス溜まるから、そっとしておいてくれると助かるかも。二つ目は、縄張りを守るための習慣だから。僕たち猫は、自分のテリトリーを大事にする生き物なんだ。毎晩同じ場所で寝ることで、そこが自分の安全地帯だって主張してるんだよ。他の動物や知らない人が近づかないように、匂いを残してマーキングしてる感じ。別に怖がりってわけじゃないけど、安心して眠れる場所を確保したいだけさ。君がその場所を認めてくれると、僕としても少し安心するんだけどね。三つ目は、温度や快適さがちょうどいいから、猫の体温調整って意外と繊細なんだよ。毎晩同じ場所を選ぶのは、そこが暖かすぎず寒すぎず、ぴったりだから、窓辺の日だまりとか、クッションの柔らかさとか、そういう細かい条件が揃ってるんだよね。別にわがままってわけじゃないけど、心地いい場所じゃないと熟睡できないんだ。君が毛布を置いてくれたりすると、もっと気に入っちゃうかもよ。四つ目は、君の存在を近くに感じたいから、毎晩同じ場所で寝るのは、君の気配が感じられるからなんだよ。ベッドの端っこやソファの近くとか、君がいる部屋の定位置を選ぶ猫が多いでしょう。子猫の頃、親のそばで寝てた安心感が残ってるんだと思う。別に甘えてるつもりはないけど、君がいないとちょっとだけ落ち着かないんだよね。そんな時にそっと撫でてくれると、僕なりに嬉しいかも。五つ目は、ルーチンが体に染みついてるから、僕たち猫は、習慣を大事にするんだよ。毎晩同じ場所で寝ることで、生活のリズムが安定するんだよね。狩りの本能から、予測可能な環境を好む習性があるんだ。新しい場所だと警戒しちゃうから、同じところが安心できる。別に変化が嫌いってわけじゃないけど、馴染みの場所が一番眠りやすいよ。君がそのルーチンを崩さないでくれると、僕としても助かるんだけどさ。六つ目は、隠れ家的で安全を感じるから、狭い箱の中や棚の上とか、毎晩同じ場所を選ぶのは、そこが守られた空間だからなんだよ。野生の頃、敵から身を隠す場所を決めて寝てた記憶が残ってるんだ。高い場所や暗い隅っこが、僕たちにとって理想の寝床なんだよね。別に臆病者ってわけじゃないけど、安全第一で生きてるんだ。君がその場所を邪魔しないでくれると、ゆっくり休めるよ。こうして考えてみると、僕たち猫が毎晩同じ場所で寝るのには、意外と深い理由があるんだよね。99% の人がただの癖だと思ってるけど、実は僕の気持ちや本能が詰まってるんだ。別に分かってほしいって強く思ってるわけじゃないけど、知ってくれたら少しは僕の行動が可愛く見えるかもよ。そんな僕の話がちょっとでも面白かったら、チャンネル登録とかいいねとかしてくれてもいいけど、別に期待してるわけじゃないし、してくれなくても平気だけどさ。でも、してくれたら僕なりに少しは喜ぶかもしれないよ。それじゃあ、僕はいつもの場所で寝る準備するから、また次の動画で会おうね。じゃあね。